今残ってる坑道はもうこことそこにあるのと上の1箇所3箇所になるんですけど、昔は重機なんかなかったんで、手掘りでいいところを追いかけて相互掘っていくような形で掘ってます。昔あった坑道とかはどうしてもこの石が落盤しやすくて崩れて、でもう埋まっちゃってるような形で、上で取ってる山のにも坑道が何十本も何百本も入ってたんですけど、今露天掘りになってしまったんで、はい、全部崩して取ってるような形ですね。中入ってみますか。はい、お願いします。頭だけ気をつけてください。はい。こういった形で、普通のあんまり良くない石を積み上げて崩れるの防止に、こっちもしてたんですけど、こっちはちょっと崩れちゃってますね。ここの奥までそんなに距離がないので。石積みされてますね。上の原石山から浸透した水がこうやって湧き出てきてますね。砥石山の方が透過が良かったりするんですか、水は。やっぱ石の目が多いんで、石の隙間を通ってくる水が結構あります。でかいのじゃないと砥石にしにくいって感じなんですね。そうですね。やっぱ目が細かくて、この辺見てもらったら結構割れやすいっていうのが見てわかると思うんですけど、こういう風に亀裂が入ってて、大きいサイズでなかなか取りにくいかなっていうのが。なるほど。で、大きいサイズでも切ってみたら結構ひびが入ってたりとかするんで、結構ぶどまりは悪いですね。で、どうしても四角くとか成形していくと、ある程度の大きさが必要になってくるんで。イオもこんな感じで層みたいにはなってるんですね。そうですね。なってます。ブロックの岩のイメージやったんで。やっぱ昔取ってた山は柱状節理で綺麗にこう四角く取れてたりするんですけど、ここの山に関してはすごい細かく目が入ってるんで、大きく取りにくいかなっていう感じですね。下が砥石の泥ですもんね。ウィークにできるよね、これ使って研いだら。なるほど。名倉とかも作ってます。家財とかもやっぱそういうので出したりはしてるんですけど、はいはい、どうしてもこう跳ねる石の方が多くなってくるんで、人造砥石を作ってみたりとか、いろんなことに活用して捨てるところがないように山から取ったものを全て生かすような活動をしてます。しょうまになる砥石はもう結構いろんな砥石からしょうまになるんですか。そうですね。いろんな砥石成形する段階で、研いでてもそうなんですけど、泥が出てくると思うんですけど、はい、そういう泥を集めたりして、でそれを集めて白いものから茶色いものまでいろんなものがあると思うんですけど、そういうものを集めて独自にブレンドして作ってるのがしょうまになります。ここ水あるのがいいですね。最初に入ったところ。あ、そっちなんや。確かに。あれやったら上上がってちょっと岩崩しましょうか。あ、めっちゃ見たいです。もうちょっと1メートルとか移動するだけで全然質が変わってくるので、その時に取れた石が良かったから同じような柄で同じような石をくれっていう注文が一番難しい。確かに。木目でも全然違いますもんね。そうですね。京都のは堆積岩やから、上から順番になってそうやけど、こっちは溶岩が固まったやつやけど、横も違うし、なんかちょっとずれただけで硬さも模様も全然違うし、1個の岩切っても模様全然違ったりするけど。面白いですよね。メッキ大変やけどな。すごいな。はい。なるほど。やばいぐらい景色ですね。景色が綺麗ですね。仕事しようとも気持ちがいいですね。いや、めっちゃいい。辺りは石がすごい柔らかいんですけど、大きいサイズは全然取れない。いますね。あっちと比べたらめっちゃ細かいですね。結構細かく目が入ってるので。全然違いますね。すごいな。距離感が分からん。山田さん一回ちょっとあっこ立ってみてください。サイズ感が。でかっ。確かになんか踏んでる感じもふわふわや。柔らかいですね。はい。その手でいけるぐらいなんですか。ほんま。そんな柔らかいんですね。重機持ってきてこの辺ちょっと崩してみましょうか。見たいです。ありがとうございます。
でおおおすごいすごいですね見ての通りこうやってちっちゃくなってしまうので、はいはいはいでっかいのも混ざってるんですよねそうですね、硬いところと柔らかいところに存在してるので、でこの塊もやっぱ柔らかいんですかこっちは柔らかいです。あそうなんですねあ切り張りいいあなるほどこれもなんか模様かっこいいですけどね切ったら全然違うよ。これ白やんはいけどこれ青やねん。意味わからんやん。焼き物の原料でも使うからはいその鉄分が多かったら焼いたら真っ黒くなるんよ。こいつは鉄分が多い白やねん。はい俺もよくわからんけどみんなこれを青って呼ぶんよ。小梅とかとはやっぱちょっと色が違うってことですか小梅でも青はおるけどあそうなんそれ今日さっき研いだやつは青じゃないよね。見分けがつかんとはい時期の原料は仕分けができない。これ青白いって青なのはいはいけあどその青のなるほどね青白さのレベルが意味わか若干青みがかってるってことですよね確かにそう言われたらわかりますらん。それがベルトコンベヤーに流れてきて瞬時に見分けるって言ったらなかなか。あー確かにあれもう一個の行動って下でした上でした上の行動行ってますね。土がオイリーのサムネになってたやつ。夏は涼しいし冬は暖かいの。あでやかあ冬あったかいんですかめっちゃ高い。あそうなんですね夏も冬も15度から20度ぐらいちゃう。めっちゃ寒そうやのに冬冬は洞窟暖かいの。鎌倉と同じような感じのことですかじゃ外の方がね、もうマイナス5度から10度ぐらいになるかな。そうなんやここも入り口かっこいいですよねさっきよりこっちの方がちょっと冷やいですね。ねこっちの方がでかい岩が多いそうですね。落落盤。馬上から落馬落ちてきたんだけ地震があったりしたらどうしてもね。ああなるほどど、このように景色になってますよね。そうやね。さっきのと比べるとだいぶ奥に長いですよね。長いですね。伊予戸から砥部焼きが始まったっていうストーリーを知らない人も結構いて、砥部焼きの方がやっぱ有名になっちゃって、砥部焼きは知っとるけど伊予戸のことを知らないよっていう人も結構多いんで、やっぱそのね、今でいう SDGs とかエコっていうのを先駆けてそのね、やってた産地として、はいはいは他の焼き物とこう差別化できていったら面白いんじゃないかなと思って、県都市もやっぱ知ってもらうような活動をしていきたいなと思って。僕も研ぐ人増えるように頑張りますのでお願いします。茶碗の裏で研ぐ用の茶碗を作ったらそれいいかもしれないですね。その茶碗の裏で研ぐっていうのをヒントに、うちの人造砥石は開発したんで。あ、そうなんですね。はい。やっぱそういうことができるんやったら、やっぱ粉になったものをもう一回固めたら焼き固めることでそういう研げるものができるんじゃないかっていうことで、いろんな人に監修していただいて。やけどその白が、これさっき見てもらった切る機械ですね。切った時にどうしてもこういう泥が出てくると思うんですけど、こういう泥が白い砥石と赤い砥石とちょっと分けて作ってるんですけど、はい、まずこっちで赤い砥石の泥は大きい洗濯機イメージしてもらったらいいんですけど、この中に水を入れて、どうしても泥なんでこういう乾燥したら固形状になってくるんで、はいはい、こういうのを水と一緒にこの中で攪拌して、はい、で
溶かしてしまいます。で、まあ、言ったら泥水を作るイメージですね。で、そこにある円形の機械があるんですけど、これが古い木になってて、中にどうしてもまあ、木の根であったりとか、そういうゴミが入ってますんで、ちょっと粗い粒子ですね。砂みたいな。そういう粒子をここで全部取り除いて、流度を整えます。上から順番に。そうですね、上から入って、で、こういう、まあ、ゴミが出てくるような。で、ゴミを取り除いたものをここのタンクに溜めて、これで、水気を抜いて、で、ケーキって呼ばれる粘土状に、丸い円盤状の粘土にしてしまいます。で、それを、まあ、どうしても水分が含まれてますので、手間かかるんですけど、全部乾燥させて、で、まあ、白い砥石の粉もここで作ってるんですけど、それと配合して作ってるようなイメージですね。白い方に関しては、まず石をこの中で回して粉砕してしまいます。で、水も一緒に入れて粉砕するんで、まあ、水とこう混ぜながら、ちょっと向こうとは違うんですけど、細かくこう割りながら、まあ、石の破片ですよね、そういうのを全部この中に入れて混ぜて、まあ、泥水を同じように作って、で古い木でゴミを取って、で同じように脱水してっていう形で。なるほど。で、まあ、こっちはちょっと形状であるんですけど、さっき言ってた。はい。こういった形で脱水したものが出てきます。バームクーヘンみたいですね。そうですね。すごっ。結構細かいんで、こうちょっと粘土質というか、土になって出てきます。触っていいですか？触ってください。ほんまや。ほんまや。細か。これがやっぱ古い木通してないとゴミが取れてなかったりとかするんで、研いだ時に刃が引っかかったりとか、そういうことが起こるんで、一応全部そういうふうに古い木を通ってこういうふうに形にしてます。これはじゃあ 100% 天然そうですねっていうことですか？はい。これらのケーキを、まあ、すごい地道な作業になるんですけど、こういうふうにちぎって手でちぎって、で全部水分を抜いてしまいます。でこっち今乾かしてるのが赤い液なんですけど、こっちが白っぽいやつ。比べてみると全然色が違うと思うんですけど、すごい。でこれをまあ乾燥させることによってなんていうんやろう、一回一回こうできるたんびにそのケーキに含まれてる水の量が違うので、乾燥させることによってその水分の量が違ってくると、混ぜ合わせた時に研ぎ感に影響してくる、その混合量が変わってくるんで、で一回めんどくさいんですけど乾燥させて、作る時によって大差が出ないように水分の量がその度に違ってくるので、それに合わせるっていうことがちょっと難しいんで、乾燥させて、まあ、両方の粘土を混ぜてっていう形で作ってます。じゃあもうしょうまはこの白と赤をブレンドしたやつってことですか？ブレンドしたやつっていうことですね。一回純度 100% の天然だけのやつ使ってみたいです。ぜひともそれまた作らせてもらいます。ありがとうございます。赤白混合でちょっと試してみたいです。赤のやつは多分で、またその意見もらう人によってこれがいいっていう人もおるし、いやこれさんっていう人もおるんで、確かに。まあいろいろとやらせてもらってます。あれはちなみに何かに使うんですか？これはうちのじいちゃんが使いよったやつなんですけど、包丁を研ぐのに使ってる。もうこの機械もないいうことでちょっと機械作り直したんですけど、そうなんですね。モーターとかも昔のまんまで。大村とですか？大村とって言ったと思います。だけどこういうものを今後イオトでまた作っていきたいなと思って。絶対いいですよね。イオトのこれ欲しいですもん。ぜひやらせてください。楽しみです。いや、うちも楽しんでやってます。それが一番いいですよね。そうですね。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。簡単な説明にはあるんですけど。これさっき
ショート動画でね、使ったやつです。洞窟で採掘したやつがさっきの洞窟のやつはこれやな。でこれは一番上に上がった時の柔はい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 らかいって言ったところのやはい。つで、これは親瓶が一人で遊び寄った時に拾ってきたの。ああ、なるほど。最近小梅取ってるから言ってたやつですね。ちょうど荒中仕上げみたいな感じの流度だったんで、まあ、ちょっと実際に使いながらお伝えできたらなと思います。では、さっき取ってきた砥石3種類を研ぎ比べしていきます。で、今回はこちらの包丁ですね。工場にあった包丁を使わせてもらいます。はい。じゃあまずはこちらから使っていきます。まあ今こんな感じで、この鋼のとこがちょっと錆びてるんで、まあ、これがどんな感じで取れるか見ていきます。やっぱ一番柔らかいですよね。音も荒いね。なんか泥自体はそんな粗くなさそうなんですけど、粗い粒が混ざってるって感じですよね。噛んでる音がするね。これステンですかね。ステンだとちょっと字引きやすいかもですね。音めっちゃ出るね。めっちゃ泥出ますね。まあ、研ぎやすいのは研ぎやすいです。すごく。ただ、ちょっと粗いのが気になるぐらいって感じですね。鋼が研ぐときは結構研ぎやすいですよね。この地金の方は、やっぱどうしてもこの粗いのが引っかかる感があります。はい。じゃあざっと砥石当ててみてこんな感じです。まあ、表面の鋼のところの錆は大体ローセンターなんですけど、まあ、この深いのがね、やっぱちょっと残っちゃいますね。はい。で、刃付けまでちょっとやります。まあ、小刃付けで両刃で30度ぐらいになるようにやっていきます。でもやっぱ研磨力高いから針はすぐ出ますね。さっき小めでやってる時なかなか出なかったですけど、一瞬で出る。そんな寝かすんだよ。あ、小刃付け、そうですね。15度、15度ぐらい。この研ぎ方するとどうしてもブレないように研いでても若干ブレるんで、ちょっと寝かし気味ぐらいがいいです。で、押すときはちょっと縦気味でも角度ブレないでいいんですけど。
まあでも基本こうやって押しながらやる方向だけの方が切れ味は良くなります。動画見たよ。見ました。ありがとうございます。はい。じゃあ、これで一回試し切りもしようかな。サビ穴が残ってるんで、ちょっとあれかもしれないですけど、付けしてから、一回試し切りまでいきます。はい。じゃあ、貼付け終わったんで、ちょっと新聞紙でバリ取りだけしていきます。でも刃はしっかりつけますね。なんか噛んだところだけちょっと深く刻いとね。そうですね。はい。では、コピー用紙で試し切りしてみます。はい、こんな感じですね。ちょっとサビ穴が残ってるんで、引っかかりはあるんですけど、中砥石に近いような感じの切れ味ですね。腎臓の1000番ぐらいの感じです。してみます？うん。でも、しっかり刃ついてるね。割と料理人さん好みの切れ味かもしれない。あ感動やね。ーおーはい、じゃあ次は小梅ですね。でかい小梅ですね。初めて見ましょう、このサイズ。やっぱ小梅は固めですね。うん。ちょっと固めなんで、この包丁の、エクボとか粗い目がかなり浮いていきますね。はい、こんな感じです。ここにエクボあるんですけど、ここがしっかり浮いてきちゃった感じですね。はい、で裏も円筒の目がここに残ってるんですけど、これが砥石が当たってない部分なので、小梅が当たったとこと、当たってないとこの違いがしっかり出てるかなと思います。なので当たってないところのチェックをするときにはかなりやりやすいかもですね。ルーさんが持ってるコウメと比べてどうなの？似てます。質的に。泥出して、ちょっとずつ研磨剤潰しながらやった方が綺麗に研げますね。はい。じゃあ、刃付けもしていきます。そば漬けの時は固めなんで、それで気持ちいいです。じゃあしっかり帰り出せたので、裏、研いでいきます。
はい。じゃあこれで梅の発付も終わりました。また新聞紙で帰り取っていきます。はい。じゃあ試し切りしていきます。おお。やっぱさっきよりかなりスムーズに切れるようになりましたね。おお。やばいわ。マジ滑らか。違います違うな。入るけどね。音がうん。エロいね。じゃあちょっとここから紙の筒も切れるか試してみます。はい、こんな感じです。透明だとしっかり紙の筒も食い込んでくれて切れますね。さっきの粗いのが1000番ぐらいやったら、こいつは何番ぐらい？ 1500ぐらいですかね。シャープの1500ぐらいと似てます。じゃあ最後こちらですね。今回僕が一番お気に入りの砥石です。はい、じゃあこいつもやっていきます。やっぱ一番滑らかですね。音が綺麗やね。やっぱステンのとこがギリ地を引くか引かんかぐらいですね。鋼の方が相性がいいのはいいですね、やっぱり。上の方が細かいですね。こっちより。色もそんな感じやわ。割と違うかも。下の方がちょっと粗いのがあるかな。でもこの上の方はもうなんか仕上げと石かなぐらい細かい。いいですね。はい。じゃあ、切り刃と入れこんな感じですね。エクボが残ってるんですけど、全体的に結構綺麗な霞仕上げになってるので、エクボを除いたらかなり綺麗なんじゃないかなと思います。はい。なんで、しっかりこれ成形して当てたらめちゃくちゃ綺麗になりそうですね。じゃあ、ちょっとそのままおば漬けもしていきます。はい。じゃあこれで刃付けも終わりました。じゃあまたバリ取りしていきます。はい。ではまたコピー用紙切っていきます。滑らかですね。スパッと感は濃めの方があるかなって感じですね。ピーが綺麗やったね。ピーが綺麗ですよね。はい。じゃあまたコピー用紙の筒試し切りします。
はい、こんな感じです。問題なく切れますね。僕の傷浅かったな。見た目がね、すごい綺麗ですね。ということで、3種類当ててみたんですけど、結構違いがあって面白かったかなと思います。で、今回3種類だけだったんですけど、これ以外の、全部違うみたいなので、ぜひ興味ある方は直接聞いてもいいですか？どうぞ。こちらで。はい。大歓迎みたいなので、ぜひお越しください。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。ということで、イオメイトを作っているイオ工業所さんにお邪魔したんですけど、いかがだったでしょうか？で、今回作った砥石で、粗中仕上げみたいな粒度の差があったと思うんですけど、それの真ん中の小梅のでっかい砥石、あの砥石をウェブサイトの方で販売することになりましたので、ぜひそちらもチェックしてみてください。で、その砥石は動画の最後の方に使っていた白っぽい砥石になるんですけど、研ぎ感はサクサクしたような研ぎ感で、しっかりと硬さもあっていい刃がつくような砥石だったので、サクサク系の砥石で、切れ味もスパッとしたような切れ味が好きな方はかなりいいんじゃないかなと思いますので、ぜひ一度チェックしていただけると嬉しいです。で、しかもなんとこの砥石、イオメイトと身を尽くし姫のハンコが入っているのはもちろんなんですけど、今回の小梅は僕が使って品質チェックもしたということで、研ぎ師亮太のハンコも入れていただけることになりました。ということで、今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。今回の動画が少しでもいいと思った方はグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。